稲野村は1889年から1940年まで存在した日本の兵庫県川辺郡にあった村。現在の伊丹市西部から南部にあたる地域である。東を伊丹町、北東を川西町、北を長尾村、北西を小浜村、南を立花村、南東を園田村、西を婿郡両本村、南西を婿郡婿村と接していた。稲野村の村域は、南部が摂津国川辺郡為名郷、北部が婿郡地谷里に分かれていたが、中世には婿川の流域変遷により地谷里の西側が西小野荘として婿郡に泊まり、東側が小野荘として川辺郡に組み込まれた。稲川の西に開けた平野を稲野と称し、第二三位、有馬山著名の笹原夫婦家梅でそよ人を忘れやは、鶴をはじめ歌枕としても著名であった。この稲野絵跡に稲野の字が挙げられ、これが村名の由来となっている。現在の稲野町は、伊丹市成立後の1957年に護岸塚の一部を稲野町1から7丁目として分割し、1959年に南野から一部を8丁目として編入した地域である。大日本徳農家名鑑によれば稲野村の徳農家は、谷垣為次郎、久保武兵衛、前田半兵衛、中島右兵衛、民田熊太郎、中島正造、坂上平右衛門、中島幾次郎などがいた。鉄道、ありがとうございます。